安田記念2019、やはり欠かせない2頭がいます。はい、おはようございます。 KYV です。はい、東京11の安田記念、さあ今日は金曜日の朝ですけど、夕方ぐらいには、昼ぐらいかな、枠順決まるんで、それまで待ちます。いや待てない、ジャンプ。はい、ジャンプしてきました。はい、枠順も決まりました。さあここで僕はあと2頭、前回の続きですけど、あと2頭僕はいいなと思う馬を探したんですけど、やっぱり欠かされへんのはこの馬、ステルビオ。ステルビオですよ。まあ 1800m 以下でね、抜群のもうこの成績を誇る秋のマイル王ということで、もう1600に関してはもうめちゃくちゃ強いで、1600以下、1800以下やね、めちゃくちゃ強いと。で、府中マイルはね、まあ足ためて競馬する馬にとってベストなんで、この馬にとってかなりもう足末脚バカするんじゃないかなと。で、距離も1600は僕この馬絶対ベストやと思ってるんで、まあマイルチャンピオンも強い勝ち方しましたからね。で、しかも今回のこのメンバー見てみると、ステルビオに負けたことある、まあ、モズ・ア・スコット、アエロリット、ケイ・アイ・ノテク、ペルシア・ナイトという G1 馬ってことを考えると、まあ、かなり強いということがもう分かりますよね。なんで僕はもうステルビオは強いと思ってるんで。で、まあまあ成績に関してなんですけど、まあ5番人気以内なら4311と、副勝率が 89% と高いです。で、芝の 1800m 以下4310と、副勝率も 100% です。もうパーフェクトです。で、 2000m 以上はね0003と全然ダメなんですけど、副賞率 0% と。で、この乗ってくる騎手がこれレーン騎手なんで、まあこのレーン騎手は東京芝の 1600m に関しては副賞率 60% と、まあまあまずまずなパーセンテージも出してるんで、まあこの馬にとってはまあレース傾向から考えたら、まあまあ丸は打てる馬ではないかなと。ロードカナロア3区ですから、やっぱりこの馬1600が一番僕いいかなと思ってます。やっぱり能力ある、自力もある馬だと思ってるんで、ステルビオはちょっとね、外せんかなと思っております。はい。で、あともう一頭ね、まあ僕基本的に穴党なんですけど、まあそれでもやっぱパレ外されへんのが、やっぱもうちょっとベタですけど、アーモンドアイ。まあこれはもう言うことないです。ただ不安点としては、まあ結構いろんな距離走ってるんで、まあ1800、2400、2000とか1600とか、こういろいろ走ってるんですけど、まあまあきっちり全部一着になって強いのはわかるんですけど、まあいろんなとこ走らされてるっていうのと、で、ドバイ、まあね、海外の方行って走ってきて、まあ海外帰りはあまり構想するパターンが少ないという傾向が結構あるんで、まあそれぐらいですかね。まあ向こう行った時の疲れが残ってて、まあ走らへんとかいうぐらいで、まあこの馬に関しては多分そんなことも関係なくきっちり来ると僕は思ってるんで、まあ強い馬は強いんで、まあなんぼ言うても、まあ右回りであろうが左回りであろうが、東京であろうがね、阪神であろうが関係なく、この馬はもうバチバチに強いんで、まあまあ不安点はそれぐらいで、まあ硬いでしょうこの馬は、ということで、アーモンドアイも仕方なく入れようかなと思っております。はい、というわけでして、KYV の、買い目としては、5番のインディーチャンプ、めちゃくちゃいい枠入りましたね。で、6番のグアンチャーレ、
これもめちゃくちゃいい枠です。で8番のステルビオ、これもまずまずです。ほんまうちの方が良かったんですけどね。で、仕方なく14番のアーモンダイも買おうかなと思ってます。この4頭で行こうかなと思っております。ここはちょっとね、僕もあのアーモンダイ買ってね、一応まあ硬いとは思ってるんで、まああとのこの3頭に関しては結構自信があるんで、ワンチャンまあまああのアーモンドアイ負けたとしても、まあインディチャンプ、グアンチャーレ、セルビオ、まあこれはかなり僕は上位に食い込んでくる3頭だと思ってますんで、まああとアイロリットとかね、モザースコット、スマートオーディンとかちょっと怖いとこもいるんですけど、正直ダノンプレミアムは正直買う気は全くないです。正直そこまで強いなと思ったことは正直僕自身はないです。ですんでダノンプレミアムはもう逆に外入ってくれてよかったかなと思っております。ですんでまあまあまあ僕の解明としてはもう一回言いますけど、5番6番8番14番で行こうかなと。で結構まあ3連携とまあワイド生まれも買おうかなと思っておりますんで、まあ当たった時はみんなでブイブイ言いましょう。ということで、簡単にはなりますけど安田記念競馬 V の解明の予想の方でした。もしよかったら前回動画もね見てもらったらありがたいです。また日曜日ブイブイ言いましょう。ブイブイブイ、今だチャンネル登録を押せ。さてチャンネル登録、グッドボタン、コメント投稿をしてください。競馬 V でした。ご視聴ありがとうございました。 Twitter の方もブログの方もやってますんでよろしくねー。